雰囲気ですよね。こういう雰囲気の中からでね、ちょっとね道も荒れててね勾配あります。まあそういうのもあんのかな。こっちの方がねでも素敵っすよ、個人的には。もう穴開いてるしね、ここね。よいしょ。向こうはすんごい混んでたのにこっち空いてますね。どこにしますか。
いやー、これテントからのこの感じいいっすね。いや、いいね。うん。